今から台風23号情報を始めます。宮崎には直接は来ないでしょう。ただ、大雨は結構降る模様。ただ、どこへ行くかっていうと、船舶に、いや、海が荒れるので、船舶には気をつけてください。船が関係してます。あと、そうね、結局本州にも来ないから、直接は来ないけど、雨には気をつけてっていう感じです。それだけです。以上。